今回は折り紙工作をしてみたいと思います。今回は折り紙で風船を知ってる方もいますが、知らない方にご説明したいと思います。じゃあまずはこうやって折りたいと思います。こうやってね、折ったらですね、次にね、こう折ります。見ますか？これ見てますか？こう作ったら次にこうなります。ちょっとここやりづらいですがね、これをこう広げて、ここは簡単ですよ、もちろん。ちょっと心配な方はこうやって手とかいろいろ使ってもいいですが、次にね、大事なところがあります。しっかりとね、こうやってね、裏をね、私はアンリカメルタネのを真似してるわけですけどね、リカタニムとかね。で、次にね、ここをよくこうします。そうしないとね、これもこうやっちゃうとね、難しくなっちゃいますよ。だからね、おすすめいたします。すいません。これをこうしたら、こう広げたところで、広げましたね。こうやったら、ここ難しいですよ。気をつけてください。ちょっとね、ここがあれになった場合は、ここに手を入れて、さっきみたいに手使いもしてもいいです。ここはどうなってもいいですが、ここもきれいに三角形にしておきます。さっきのはどうでもいいですよ。ほら、さっきの。ここね。じゃあやってみます。こうやったらですね、次はこうします。ちょっとね、長くなりましたが、また後ろも同じようにしてみたいと思います。こうね、ほら。もう一個の方もやってみたいと思います。次にここをこう折ります。でも、ちょっとね、できないことも、私を真似するのにすると、気にしないで。次に、ここをこう折ります。そしたらですね、難しいですよ。これをこうしますね。次にね、こうしたところを入れます。ちょっと難しいですけどね。私のね、ママの友達が教えてくれたんで、それでわかりましたね。うまくね、できなかったらね、手使いでもいいです。ちょっと長くなってたかな。早くしないと。ちょっとカメラ持ってるからね、後ろにあるから。髪の毛の後ろ。髪の毛って頭の後ろ。いや、そうかな。いや、なんでもない。ちょっと見えない。やばい。こうしたら、あとは、膨らます力で完成です。はい。では、こう入れたら次に膨らまします。力も必要ですが、こうなったら完成になりました。はい。こうなったら完成です。ちょっとね、いろいろなところが取れる可能性も高いですがね、こうやって取れるほどでもいいです。はい。では、今日は風船を作ってみました。皆様も難しいと思うから、私の動画を見て真似してもいいです。今、インフルエンザが入ってるので、マスクしてます。私が小学3年生です。よくこんなもの作れるでしょ。
ちょっとね、顎は低かったですからね。これで終わります。皆様、ごきげんよう。また見てね。では、動画を終わります。